運転お疲れ様。あ、お疲れ様。この隙間があるから、ここですよ。こことここにこういうですよ。ほら、これでもこう起きてるようにますよ。いいんじゃない？すごく。
美味しそう。食べてみる？うん、もちろん。はい、結構です。そんだけ？うまい。あんた随分食うね。あ、さっきのね、肉のエキスがいい味付けしてる。でしょう。はい。